種をまきました10種類、朝顔、野菜など芽が出るのが楽しみです。暖かいといいですね。体が動き出しました。そのメッセージ、米男子のローマさんなんですが、園芸はほとんどやりません。ただ今年はですね、朝顔をやろうかなと。種も買ったんです。どうすればいいのかわからないけど、教えてください。そんなこと食べて書いてあったら、上は出ますよ。大丈夫ですよ。プランターとかね。プランターとか。どのぐらいの家にって初め？朝顔でも植えようかなって。朝顔初めなんですか。日よけが朝顔の先で朝顔を剪定しましょうなんて難しい時間はないと思います。おそらく日よけそうなのかな。ね、思いますけど。交通情報です。先ほどお伝えした287号河北町西里知南、事故のために全面通行止めでしたが、解除になったという情報が今入りました。河北町西里知南国道287号事故のために